僕の人生に関わる大切なご報告があります。今大げさ速報です。本日8月1日はH金さんが先週から予告していた僕の人生に関わる大切なご報告の日でしたが、果たして一体その人生に関わる大切なご報告とは何だったのか、そして私どもの予想は当たっていたのか。結果は、実はすでに赤ちゃんが生まれていたという事後報告でした。デキコーンツということで、私どもの予想の方は大外れ。残念ながらおしっこ飛ばナイスの購入ではなかったものの、赤ちゃんグッズとしてはおしっこ飛ばナイスもはや必需品ですからね。男か女か知らんけどーつそんだけ